はい、ということでどうもこんにちは、コウジです。ということでですね、本日も早速やっていきたいと思います。今日のテーマはですけれども、この時代に騙されてはなりませんというお話をしていきたいと思います。この時代って言ったらですね、2017年か18年ぐらいですかね、この時代がやってきますよみたいなね、結構いろんなメディアでも言ってたし、僕らみたいな界隈もですね、この時代が来るんですよみたいなことをこう言ってて、まあ一見ですね、これ聞こえはいいんですけれども、当時ですね、僕もですね、この時代っていうのがね、ものすごいいい時代が来るぞっていうふうに思ってたんですけれども、まあ実際の内容はですね、そうではないんですよということをですね、お話をしていきたいかなというふうに思います。まあこの時代というのはですね、一見して考えてみると、まあ自分がですね、自由意志を持ってね、いろんなこと、好きなことをですね、好きなだけ、やりたいことをやれるみたいなね、こういう考え方の発想がですね、どうしても僕らにはあるわけなんですけども、ただですね、今現在のこの日本の置かれている状況から考えていくとですね、実はそのこの時代っていうふうに聞こえのいいふうに言っていてですね、蓋を開けてみたらですね、中身は弱体化してるだけなんですね。弱体化してるし、分断を引き起こしているし、孤立しているっていう、この状況をですね、作らされていますよと。まあ作らされているっていうとですね、自分には責任がないっていうふうに考えてしまうんですけれども、まあ、そうではなく、自分にもですね、その責任はあって、この日本人がですね、そもそものその在り方をですね、やっぱり分かっていないというね、この置かれている状況とか、世界がどのように日本に対してね、見ているのかっていうこととかですね、そういう内部的なものとかっていうのがすごい巧みなですね、まあ、いろんなこの情報過多な世界でですね、まあいろんなそういうコントロールがあるんで、僕らはですね、なかなかそれをこう見えないようにね、本質がわからないようにこうなってるわけなんですけども、じゃあどのようにですね、こうやって分断を引き起こしてるかというと、実はですね、この日本人の、ソーシャルメディアのこう使い方、インターネットの使い方って、世界と比べてですね、稀な部類に入るんですね。というのはですね、実はこの世界というのは、このインターネットとかね、ソーシャルメディアに対して実はある程度の距離感を持ってるんですね。で、このインターネットで人と交流をするというよりもですね、実際に会ってね、ビールで乾杯して、それでこう商談をするとか、話をするとか、目と目を見てですね、ちゃんと話をするっていうね、そういう意識体が強いんですね。でも一方で日本人はですね、その真逆が起こっていて、現実の世界ではですね、なかなかその人との交流をむしろ避けたがっていて、インターネットの方でですね、本音をつぶやいていたりだとか、人と交流をね、好きな人とこうやって交流していくっていうものがあってですね、実際のですね、この現実とこのデジタルの使い方っていうのがですね、先進国っていうか、まあ、他のその欧州とかあっちの方とはですね、全くの真逆の性質を持ってるんですね。これがですね、かなり不可解なこととしてですね、実は欧州の人たちは思ってるんですね、日本人に対して。なんでですね、欧州の人たちってこの日本に対してね、今後日本がやばいとかね、イーロンマスクとかもこうつぶやいてましたけれども、なんで日本に注目してるかっていうと、これはですね、もうずっとやってきてますけれども、日本のデータというものがですね、集約されてるわけですね。向こうにデータをですね、向こうは見てるわけですよ。このインターネットっていうもののね、データ、個人動向とかもですね、いろいろこう全部ビッグデータに収集して、その日本人の性質というものをですね、向こうは見てるわけですね。ここはですね、まず都市伝説って言われてたところなんですけども、これ実際に本当にそうなんで、そろそろですね、皆さん見られてるっていう意識をですね、絶対に持った方がいいですよと。まあ、これをですね、一旦ね、置いといて、まずそうやって見られていますよと。その上で日本人は変わってるねっていうふうに今見られてるわけですね。世界のですね、このソーシャルメディアがなぜ距離を置くのかというと、実はこのインターネットとかソーシャルメディアっていうものはですね、使い方がみんな間違っていると、まあ、間違っているというか、まだ世界的にですね、このように使うんですよっていう、こういう題材がないからですね、どのように使ってるのかっていうのを日本人で調べてるわけなんですけども、その使い方がですね、自己の押し付けになっている。まあ世界のね、人たちっていうのは、実はインターネットとかソーシャルメディアを使って議論をすべきではないと。科学的な議論とか、まあ、いろんなものに対するですね、議論っていうのはインターネットで行うべきじゃないと。
それはちゃんと面と面を向かってですね、すごい長い時間をかけて議論していくっていうね、そういうディベートみたいなものとかをですね、ちゃんとやっていくことによって、まず一つの結論にね、持っていくっていう方法をですね、取るっていうことを向こうは重要視してるんですけども、日本人はですね、それをですね、無視してインターネットの方で議論をしていると。で、この議論もですね、向こうがですね、理論的にやっているそのディベートとは方法が違ってですね、単なる自己主張に過ぎないと。で、その結果何が起こってるかっていうと、自己の押し付けになっているっていうね、こういう結果になってるんですよ。で、この自己の押し付けってじゃあ何っていうとですね、例えば僕がですね、私はこういう人間です。僕は音楽をやってきて、ね、何年間音楽をやってきて、その次に会社を起こして、その会社の傍らで YouTube を始めて、都市伝説をね、こうやってきて、そして言霊学に出会って、今こういう状況ですみたいな感じで、こう、自分の自己をね、例えば主張するとするじゃないですか。これがですね、本来自分のですね、自己のアピールになるわけなんですけども、日本人のですね、受け止め方はですね、あ、この人ってそういう人間なんだっていう風な、僕が言った発言に対してそのまま受け取るんではなく、聞いた人がですね、例えば僕を見てですね、いや、こいつは金儲けしてる人間だよとかね、裏でこいつ詐欺やってる人間だよとかですね、裏でこいつなんか変なやつと繋がってるよとか、その自分のですね、決めつけっていうものがあるわけですね。だから僕がどれだけ僕はこういう人間ですって言っても、いや、そうじゃねえ、お前は最低な人間だ、お前は右寄りだ、左寄りだとかね、あっち側だ、こっち側だっていうことをですね、決めつけていると。いうことなんですね。つまりこういうことによって結果何が起きているかというと、議論にならず単なる自己主張がお互いに続いて争っていて、その結果ですね、日本人というこの共同体っていうものがですね、全部分断をおのずと引き起こしてですね、弱体化しているよということをですね、世界の人たちは認識しているわけですね。世界の人たちが認識しているのに、僕ら日本人はこのことに全く気づいていないわけですよ。ここはですね、ものすごく大事なんですね。まあ、日本をですね、やっぱり復活させたいというふうにね、僕はこう思ってるわけなんで、そういうふうにですね、世界に見られているっていうのは、やっぱり良くないことなんですね。で、言霊学っていうのを僕がずっとこうやってきているのはですね、こういったところにですね、ちゃんとこう、なんですか、解決というかね、こう光が入るっていうね、考え方っていうものがあってですね、実は、じゃあこの世界がですね、この認識しているソーシャルメディアっていうのは、どのように使うべきか、ね、インターネットっていうのはどのように距離を置いて使うべきものなのかっていうね、実はここにですね、言霊学ではですね、もう一つの答えをですね、導き出してるわけですね。もう今のね、このインターネットのなかった時代に、昔の人はですね、この次元から生まれてくるこういうものはね、人間のこういうところに生かされるものなんですよっていうね、一つの結論をもうすでに出してるわけですね。で、それが何かというと、この科学、インターネットっていうのはね、人間の科学によってですね、出来上がってきた産物なんですけれども、それがですね、いわゆるその仮想現実っていうね、ような世界をこうバーチャルの世界作ってるんですけれども、まあこれはですね、それがバーチャルの世界だろうとなんだろうと、人間がですね、科学的に作ってきたものなんで、これは科学になるわけですね。で、科学というのはですね、5の次元というね、人間の経験記憶っていうことのね、次元から発生してくる最終的なですね、マクロ展開したこの世界のことをですね、言ってるわけなんですけども、この5の次元というね、ものから出てきた、このインターネットの使い方っていうのは、最終的にみそぎ払いされるとどうなるかっていうと、全人類の知的財産にすべき内容のものであると。いうことになるわけですね。これをですね、よく踏まえて考えていくと、僕らはですね、インターネットをただ暇だから見ているとかですね、自分の自己主張のために使っているとか、自分の PR のために使っている、会社の宣伝のために使っているとか、全部その個人的なですね、発信の内容になってるんですけども、そうではなくて、どういうあり方であるべきかっていうのはですね、最終的に、例えばまだですね、農家をね、やったことない人、農業をやったことない人がですね、初めて農業をやるのに、インターネットを使ってですね、あ、こういう手順でやればいいんだっていうことをですね、勉強しながらできるっていうね、そういうですね、知的財産的に知識がですね、うまく有効に使えるっていうようなね、こういう状況をですね、組んでいくべきものなんですね。ですから、会社をやったことない人間が会社をね、設立したいなっていうふうに思ってる時に、でもやり方わかんないなっていう、まあ一昔前は
全然やり方なんて分かんなくて、まあ、それなりのですね、知ってる人に聞くとか、そういうね、社長的なね、人物みたいな人と交流を持ってですね、情報をですね、引き出さないと、なかなかですね、会社を建てるっていうこととかもできなかったんですけども、まあ、今となっては、そういう建て方とかですね、効率よくね、会社を建てる方法とか、一番安い方法とか、まあ、いろんな情報があるわけですよ。それをですね、やっぱり自分のですね、知的財産として、その情報を道具としてお借りするわけですね。お借りして、自分の中で、あ、このようにやっていくんだっていうことをですね、今度は実践をしていくということになるわけですね。人間のですね、科学というものから生まれてきた次元というのは、最終的に全人類の知的財産であるべき内容のものをですね、このですね、インターネットの中に集約していくべきものなんですね。ですから、一個人の感情を書き込んだりだとか、政府に対する文句を書き込んだりだとか、自己主張をしてですね、その自己主張と自己主張がぶつかり合って対立して、言い合いをするっていう場所じゃないんですよ。これをですね、やっぱり肝に銘じておかないといけないんですね。全世界で今そういう使い方をしているのは日本人が一番多いんですよ。これをですね、警鐘を鳴らしているっていうね、世界の人たちもいるわけですね。ですから皆さんですね、日本に対して危惧しているわけですよ。これがですね、向こうがですね、そういう目線で見ているのにですね、日本人は逆にそれをですね、また敵対視して、どうせお前らはね、誰々の手下だろうみたいな感じでこう言ったりとかするわけですね。こういうのがですね、いわゆるさっきも言ったね、自己の押し付け、自分がですね、決めつけて、こいつの裏にはね、誰々がいるとかね、こいつのバッグはこれだけのね、巨大な資金がとかね、こういうことをですね、ずっと押し付けてあって、最終的にそれはですね、世界の人たちにね、そのメッセージ性とか、そういったものっていうのは一切届いてないんですよ。単純に引き起こしてるのは、それによって日本人が弱体化してるよと、分断してるよと、孤立してるよっていうことをですね、もう気づいた方がいいんですよ。これまた面白いことにですね、もともとですね、欧州の人たち、向こうの海外の人たちって、こう尊重するっていうふうに言われてたんですね。逆にですね、アジアっていうのは、共同体とかね、この集合体っていうものをですね、意識している民族だっていうふうに昔から言われてたんですけども、これがですね、なんと、日本人から覆ってるわけですよ。日本人が孤立している。一番孤立しているし、日本人がですね、一番ね、こう主張していると。向こうは、こう尊重するっていうふうに言っていてもですね、それは実際に対面して会って、お互いにですね、その共同体の中でこう尊重しているだけであって、日本人はですね、こう尊重すると言いながら、本当に孤独になってるんですよ。ですので、日本はですね、個人主義のね、子ではなくて、孤独の子になってるんですよ。ここにですね、僕ら本当に目覚めていかないと、日本がね、本当にぐにゃぐにゃの骨なしになりますよと。ね、日本人の精神というのがね、骨なしのぐにゃぐにゃになってるよっていう表現をですね、火付き神事してるんですけれども、それがですね、その今言った、ね、内容も関わってるわけでございます。まあ、何度も言うようですけれども、個人の時代というふうにね、聞こえのいいことをですね、皆さん言いますけれども、その内容は分断であって、日本人の弱体化であって、孤立であるということなんですね。それをですね、もっと転換していかないといけないので、このね、現実世界のね、リアルをもっとね、大事にしていかないといけないんですよ。日本人がそういう孤立しながら、分断しながらね、弱体化しながら、どんどんね、こういうインターネットの世界にですね、入っていってしまうとですね、もう本当に操られた状態の、そのメタバースとかね、気がついたらですね、周りにですね、もう本当に人工知能だけしかいなかったっていうような状態になってきちゃうんですよ。もう今現在ね、そういうインターネットって兆候あって、その人をですね、より多くですね、インターネットの中に滞在させるためにですね、アルゴリズムが組まれてるわけですね。絶対にですね、自分がですね、見てしまうなっていうものをですね、あえてアルゴリズムがですね、組んで、その人のところにですね、情報をポンとこう出してきてるわけですよ。だから、自分がですね、思ってもなかったね、映像がね、いきなりおすすめに出てきたりだとか、自分がですね、気になっていたものがですね、出てきたりだとか、自分が飲みたかったコーラがいきなり広告に出てきたとかですね、もうこういうのがですね、全部もう今現在起こってるものなんで、アルゴリズムっていうのはこういうことを組んで、自分をこの世界に滞在させるためにね、組まれているんだっていうね、この仕組みをですね、ちゃんとですね、皆さんで認識しておきましょうと。ですので、先ほども言った通り、人類の知的財産になるべき内容のものであるから、このインターネットとはですね、距離を取って、自分が本当に使うべき時にですね、道具としてお借りするというぐらいのですね、気持ちで、このインターネットを使うと。それ以外はですね、その娯楽でね、暇だから何かを見てるとかね、僕らね、個人個人ってそれをですね、うまくちゃんとコントロールしてですね、使っていった方がいいんですよ。ですので、
これを見ていらっしゃる方でね、子供がいてですね、子供に、まあ、インターネットとかね、こうスマホの使い方とかをね、教えてる家庭も結構多いと思うんですけども、インターネットそのようにして使うんだよと、ずっとその暇だから見るものでもないし、自分がですね、子供に手かけられないから YouTube でも見てなさいって渡すものでもないし、まあ、そういったことをですね、ちゃんと今一から考えていきましょうと。じゃないとですね、日本がですね、本当にとんでもないことになってしまってですね、もう言霊学とかね、いろいろ言ってますけど、それでもですね、もう手遅れになるね、ところまで行っちゃうんですよ。火付き神事にも書かれてますけれども、本当に手遅れになるよと、いう状態になっちゃうんですね。やっぱり僕はですね、そういうことをですね、ちゃんと、まあ、少なくともね、真面目にやってきてるつもりなんで、それをですね、こう皆さんに言いたいなと思って、今日はね、動画を撮りましたということで、まあ個人の時代っていう風にね、聞こえのいいこと言われてますけれども、本質はちょっと違うんですよと。そういう風にね、日本人が弱体化して孤立して、ここでね、争っているっていうものをですね、情報として向こうはですね、収集して、それでですね、日本人の性質を見てるんですよと。まあエコノミストとかもそうですよ。もう日本のデータっていうのを収集した上でやってますからね。ですので、ここはですね、僕らはもう陰謀論とかね、都市伝説だっていう類ではなくて、ああ、世界ってね、そういう目でね、日本を見てるんだと。また日本に対してですね、本来あるべきね、潜在性っていうものをですね、見つけようとしてるんだなっていうところをですね、ちゃんと見た方がいいですよ、ということでですね、本日は以上になります。ご視聴ありがとうございました。ということでですね、引き続き告知になるんですけれども、8月のですね、6日土曜日にですね、オフ会の方をね、企画してまして、現在ですね、50人を超えてきてるんですけれども、今月いっぱいですね、募集して、人数が決定次第ですね、場所の方もですね、決めていこうと思いますんで、興味がありましたらですね、概要欄の方に貼っておきますんで、そちらからですね、ご応募いただければと思います。ということでですね、本日は以上になります。ご視聴ありがとうございました。バイ。